あの子、また強くなったわ。輝きが一層鮮やかになった。でも、それを邪魔する淀みがある。あの子は強くなる。いずれは淀みも消し去るほどに。冒険しない者に殻を破ることなどできますまい。任せるわ、オッタル。驚いたよ。まさか変身できる魔法があるなんて。ええ、ですので、この能力さえ知らなければ誰も今のリリをリリだと分かりません。しばらく姿を見せなければダンジョンで死んだと思われるでしょう。なるほど。でもリリはそれでいいの？はい、ベル様がリリのことをご存知ならリリはそれだけで満足です。それよりベル様はこのままでいいんですか？リリはベル様を騙していたんですよ。ベル様の行為につけ込んで裏切ったんですよ。このまま許されてしまったらリリは。大丈夫だよ。さあ行こう。リリルカ・アーデです。はじめまして。君が噂のサポーター君か。ベル君から話は聞いてるよ。僕、下でお茶でも入れてきます。あ、でもコップが2つしかないです。なーに、気にすることはないさ。僕とベル君が一緒に使えばいい。神様もそんな冗談言うんですね。ガーン。さて、まずは君の覚悟を聞こうじゃないか。サポーター君、君は二度と同じ過ちを繰り返さないと誓えるかい？はい、誓います。ベル様に、ヘスティア様に、何よりリリ自身に。リリはベル様に救われました。もう裏切りたくありません。その言葉は信じよう。正直に言うよ、サポーター君。僕は君のことが嫌いだ。そりゃそうだろう。散々ベル君を騙して本当に嫌なやつだ、君は。だいたいさっきからなんだい、そのしょぼくれた顔は。どうせベル君が優しすぎて君をちっとも責めないから罪悪。僕から言わせればそれはただの甘えだね。ベル君が変な奴に引っかからないようにお目付け役さ。言っとくけど、君のためじゃないんだからな。僕は今回のことで確信したんだ。ほっといたらベル君はまーた誰かに騙される。それに罪悪感なんて結局自分が自分を許せるか許せないかでしかないんだ。君が心を入れ替えたって言うんなら行動で証明してみせろ。エスティア様、パーティーへの加入は許可する。あの子のおもりも任せたけど、
お待たせしました。くれぐれも出過ぎた真似だけはしないように。は？遅くなってすいません。神様。さて改めまして、はじめまして、サポーターくん。僕のベルくんが世話す。後からのこのこしゃしゃり出てきたくせして、僕のベルくんに手を出すんじゃない。いえいえ、こちらこそ。ベル様にはいつもリーリーにお優しくしてもらっていますから。ベル様のためなら、たとえ相手が神様だろうが何だろうが、リリは乗り越えてみせます。神様、リリ。そうだ、レイナさんへ行ってギルドに会わないと。君のせいでベル君が逃げちゃったじゃないか。なんでそって、もう神様だって言われ。ベル君、ベル様。よかった。やる気出てきた。
しやる気出てきた。やる気出てきた。元気でいっちゃうよ。
エイナさんは…ベル君？あ、ベル君！何やってるのベル君、いきなり逃げるなんて失礼でしょう。ああでも、あ、バレンシュタイン氏が君に用があるそうなの。この前ダンジョンでオークに襲われてたよね。はい。どうしてそれを。これ君がいなくなった後に落ちてたから。ずっと謝りたくて。え、私が逃がしたミノタウロスのせいでごめんなさい。バレンシュタインさんは全然悪くなくて、むしろ、というか謝らなければいけないのは俺を。ごめんなさい。ダンジョン探索頑張ってるんだね。え、こんな短期間で10階層にたどり着いてすごいね。いえそんなことないです。もっと強くならなくちゃいけないのに、まだまだで、戦い方も素人同然ですし。目標にも全く手が届かなくて、本当全然だ。戦い方を教えてくれる人いないの？はい。じゃあ私が教えてあげようか。え？それでバレンシュタインさん。合図。はい。合図でいいよ、みんな私のことをそう呼ぶから。いや、嫌じゃないです。ところで何をしようか。え、昨日からずっと何をしたらいいか考えていたんだけど、やっぱり戦おう。え、今君が反応したみたいに、これから戦う中で、そうすれば戦い方は嫌でも身につく。君は臆病だね。身を守るために臆病でいるのは大切なことだと思う。でもそれ以外にも君は何かに怯えてる。
やりました。まだまだ。はんはんはん。どんどん行こう。いい感じだね。こちらになります。今日はどうしようか。ようこそいらっしゃいました。やりましたね。今日はどうしようかな。こちらでは様々な依頼を用意しています。はんはんはん。ようこそ迷宮都市オラリオへ。
ザクはザコ同士。ヘステアファミリアだ。冒険者さん。自分のなせることをなす。今日はどうしようかな。よっ、なんかあったか。今日は打って打って打ちまくる。お気に入りの武器は見つけられたかしら。うちの武器はおすすめよ。最良の武器は最良の冒険者が使うべきだわ。お気に入りの武器は見つけられたかしら。今日はどうしようかな。張り切って本日も頑張りましょうね。
浮き出て。本日のご予定はこちらになります。はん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 。特別な依頼が来ているみたいです。ぜひ参加。こちらでは様々な依頼を用意しています。よし、
やる気出てきた。神様のために頑張ろう。あーベル君、君はなんていい子なんだ。いやおい、本日のダンジョン探索ですか？やけになっちゃダメ。
死角を作っちゃダメ。視野を広く。技とか駆け引きとか、君にはそれが少し立てる？お願いします。あの方の名誉少しは骨がありそうだが上々だ。お前に決めたぞ。使いこなしてみせろ。ベル様、今日はどこまで行きましょうか？あ、うん、明日休みにする分。すみません、リリの都合で。しょうがないよ、下宿先の都合なんでしょ。ベル様、どうしてこの頃ダンジョンに潜る前からボロボロちょっとね。リリは下がって。はい、ベル様。視界は広く、視界。ちょっと多いね。一旦逃げて。いや、こんなのでひるんでるようじゃ絶対に。やる気出てきた。
やる気出てきた。やる気出てきた。こんなもんじゃ。
聞いてもいい？どうして君はそんなに早く強くなってる？ただその どうしても追いつきたい人がいて。そっか、わかるよ。私も。昼寝の特訓をしようか。ダンジョンではいつでもどこでも寝られるようにしないといけないから。もしかして訓練だよ。はい。寝ないの？はい。早っ。こっち。本日のダンジョン探索ですか？よし、やる気出てきた。
動きだ。そいじゃ一丁行ってみよう。かっこ
こ悪いところは見せられないんだ。
仕上がった。アイズさん、どこへ行くんですか？お腹が空いてるみたいだったから。そんな。あ、気にしないで。じゃがまるくんの小豆クリーム味。いらっしゃいませ。クリーム多め、小豆マシマシで。何をやってるんだ君は。まったく、次から次へと君は。ここ。じゃあ、あと2日だけだって言うんだね。はい。もともとロキファミリアの遠征が始まるまでってお願いします。神様。ただしバレンナギガシ君、僕のベル君に変な真似をしたらその時点でこの話はなしだ。いいね。はい。誘惑なんてもってのほかだからな。はい。僕のベル君に唾をつけておこうったってそうはいかないぞ。いい神様だね。はい。もうへこらそこ。はん。
まだ強くなれるの。今日はどうしようか。いい気分じゃ。まだ強くなれるの。今日はどうし。いい気分じゃ。まだ強くなれるの。いい気分じゃ。まだ強くなれるの。焦ってないと。ダンジョンに出会いを求めるのは間違っているだろうか。バトルクロニクル。オラリオへ。